行くぞ。釣り場着きましたが、めっちゃ雨降ってます。ちょっと釣り券だけ買って始めたいと思います。競泳見にくいな、雨降ってると。もう1投目で行けますわ、もう。全然飛ばねえ。そうですよ。できた。バレました。釣れた？あ、ブラウン？何それ？来た。ああ、ごめん、ケンさん当たった？大丈夫？ブラウンっぽいね。なんだろうそれ。何それ？確かにちょっと何それ？そんなに全然食いっけないんだけど。ブラウン。ブラウンだな。もうちょっと大きい方がいい。あ、抜けた。抜けた？抜けてない。どこ
釣れるな。さよなら。釣れました。でかっ。でかくなかった。ちっちゃかった。お、いいじゃん、ブラウンじゃん。